すごいここって本当に海の底なんだ話には聞いていたけどこんなものを作るなんてラブクラフト財団って本当にとんでもないわねこれから私はここで玄武教に退イブしてナコト原書の意志に触れるそんなこと本当にできるのかな やあ、こんにちは。え今日来たっていう赤い朝香さんだよね。ようこそ科学と魔術が築いた海底アーコロジー、ルルイエへ私はノルン。ノルン・ナルビノート。あなたと同じダイバー候補生だよ。一週間くらいはルルイエ滞在の先輩だから、ほどほどに頼ってくれていいよ。 えっと、私の名前は知ってるみたいだけど、一応自己紹介。私は赤い朝さか。よろしく。その、私に何か用これからルルイエで一緒に過ごしていく仲間が暗い顔してたら、声くらいかけるさ。はよ、そういうわけじゃなくて、その、七大現象なんて、 そんなおとぎ話しじみたもの,のために危険な戦いに身を投じるんだって実感が湧かなくて戦いってやっぱり怖いのかなとかそれはまた気の早い話だね私たち候補生はしばらく訓練を積んでその成績次第で正式なダイバーに選抜されるだから その心配は結構先の話だと思うよ。それまでに心の準備とかしておけばいいんじゃないかな。まあ、そもそも成績不十分で落第したら地上にほっぽり出されて終わりなわけだがな。えこ、これって。エーデル、いきなり出てきたら驚くってば。 ダイバーを目指すならこれくらいの突発的な出来事にも毅然とした態度をとってもらわなくちゃな万年引きこもりが偉そうな引きこもり万歳なんてなまあこっちにはこっちの都合があるんだよほっとけあのこれって <laughs> あ,あエデルはなんでか部屋から出てこようとしなくてさこうやって 空中投影の仮想ディスプレイ越しにしか顔を見せないんだよ。私もまだ出会って一週間だから、詳しくは知らないけど。まあ、よく言うと、面白い性格の人ってとこかな。なんか褒められてる気がしねえな。あんま褒めてないしね。あ、<laughs> なんかここって、愉快な人が多いのかしら。 ちょっと思ってた感じとは違うな。もっときっちりした性格の人とか、ひねくれた魔術師ばっかりだと思ってたそういう人もいないわけじゃないけれど、接しやすい人だってたくさんいるよ。そうだ。これから時間ある私が知り合った範囲で良ければ紹介するよ。ついでに、施設の案内とかもしてあげる。ありがとう。助かるわ。 お礼は食堂のスイーツでいいよ。あ、そういうところはきっちりしてるんだ。何もなしに一方的に施されるよりは気が楽でしょかもね。よしそれじゃあ行こうかんっと、出会いの記念に、とりあえず、握手今後ともよろしくねなんだか、ぐいぐい距離感縮めてくるわね。 こっちこそよろしくあなたみたいに接しやすい人がいてくれて助かっな何この揺れってわからない私が来てからこんなこと一度もなかった海の底に浮かぶルルイエに自信なんてあるはずないしそれになんだか嫌な感じ胸の奥をわしづかみにされるような 何これなんだか穏やかな雰囲気じゃねえな。あ、<laughs> 朝かな、なんか、あ、の奥、ズキズキして。急にとりあえず、医務室に行こう。何が起こっているかも気になるし、ここにいても仕方ない。 こいつは本格的にきな臭くなってきやがったなそう思っていたはずなのにどうして なぜ、私の体は、動いてくれないの胸の奥が、こんなにも、ふざけないでよ。ここに来て、そんなことって。それは、また、随分と皮肉な問いかけね。よりにもよって、あなたにそんなことを聞かれるとは。 誰なのかしらね。私は。デブリそれとも、かつて誰かであった、ただの残骸あるいは、あなたにとって。こんな私がここまでたどり着いた本当の意味は、きっとあなたに巡り合うためだったのね。あなたを、 ここから連れ出す。ずっとこの海の底を、暗闇の中に閉じ込められていたのでしょう自由が。明日が欲しいのなら、私についてきなさい。こっちよ高速はもう外したのだから、そんなにゆっくり歩かないであ,あ、そうか。そうよね。 ずっと閉じ込められていたのなら、体がすぐに動き出せないのは当然か。けれど、優しくしてあげられるほど余裕のある状況じゃない。ラブクラフト財団にとって、あなたはナコト現象への最大の手がかり。捕まえるためなら、どんなことをしてくるか。あなたが自由をつかむには、何もかもが足りなさすぎる。 もう時間もない。今は逃げるしか手段がないわ。手を出して。少しだけ力を貸してあげる。何を驚いてるの簡単な強化魔術よ。少しは体が軽くなったでしょこのままゲートを目指すわ。一か八かの賭けになるけれど、今はそれしかない。こっちよ。 い,いえ魔術式と機械を組み合わせたゴーレムかどれだけの数がいるのよ厄介ねラブクラフト財団というのは <laughs> 仕方ないか先に行きなさいこの道をまっすぐ行けばすぐにゲートにたどり着く私もすぐに追いつくから迷わず行きなさい また何もない暗闇に閉じ込められたいのっおっと大丈夫朝香ええー、あなたもごめんなさい私がぼーッとしてたせいでぶつかっちゃっていやいやお互い様だろそちらさんも随分慌てた様子で走ってきてたみたいだしん 誰だえあれ確かに見覚えのない顔だけどこれだけ広い施設だし知らない人がいても当然じゃおいおい私を誰だと思ってるエデルガルドさんだぞルルイエにいる人間の顔は全員頭に叩き込んでるんだよ確信を持って言うぜこいつはルルイエの記録上に存在してない それってどういうさてなだが面白い展開になりそうだぜえゴーレム彼を追ってるのな何あれロボットどうするよノルン。 ねえ、あなたはどうして追われているのそっか。どうしようか、エデル。私には、彼が悪人にはとても見えないんだけれど。このまま彼を差し出すべきかな。<laughs> そう言いながら、やってやる、みたいな顔してるぜ、お前。とりあえず状況がわかるまでは。 逃げよっか。悪いけど、朝か付き合ってもらうよ。えこういう時って、巻き込むわけにはいかないとかいうものじゃないの友達は助け合おうよ。さっき会ったばかりじゃない。なのに友達って。あ,あ、もう、わかったわよ。それに、話についていけてないけど、私にも彼が悪い人のようには思えないし、 困ってるなら助けたいから待ってください彼にはルルイエから拘束の命令が降りていますそのままおとなしく引き渡してくださいダナさんにそっちの子はボードウィン家の二人が出張ってくるってことは彼はよほどの重要人物ってことかなご理解いただけたならおとなしく で、彼は具体的に何をしたのかなどういう人なのそれは。詳しいことは何も知らされてないって顔だな。そもそも、その命令とやらを私たちは聞いてないし。悪いけど、君たちが嘘をついている可能性もあるからね。彼は私たちが保護しておくから。 もっと明確な証拠か何かを用意してから出直してよ待ちなさいこのまま彼をかばえばあなたたちは反逆者としてねねえこれ本当にいいのルルイエにいるってことはあの人たちもダイバーで仲間なんじゃここまでやっちゃったら後悔しても手遅れだってばこうなったら 行くところまで行っちゃおうよ。それに、私は、納得できずに人を見捨てるのは嫌なんだ。言ったでしょ君は悪い人には見えない。何か事情があるんだろうなって、そう思ったからだよ。それに、なんて言えばいいのかな君を見ていると、 放っておけない気分になってくるんだ。あ、それは私も少しだけ思ったかも。なんだよ、お前ら。こういう男がタイプかそういうのじゃないって。それで、君はどこを目指しているのかなゲートって、どうしてそんなところにゲート ナコト元署内部、玄武峡にダイブするための装置だよ。まさか玄武峡の中にでも逃げ込むつもりか玄武峡の中はナコト元署の力が満ちていて、その負荷は長時間耐えられるようなもんじゃない。仮に逃げ込んだところで。それなら、別の場所に逃げた方が。とはいえ、この海底に隔離された施設で、どこに逃げるんだ って話なんだよね。仕方ない。今は彼を信じるしかないよ。<laughs> 止まりなさい今ならまだ言い訳が聞きます。これ以上は本当に。だ、そうだが。私は自分の勘を信じるよ。ここは彼を助けるべきだってね。ああ、もう 来たばっかりでこんな。裏のわよ、ノルーン。歌詞一つで勘弁してよ。見えてきた。あそこがゲートのある部屋だよ。あジゼルあブリジット姉様ちょ、そこの人急に前に出ないで、ど、どいて 出ててこられたら避けられれた避けないって <laughs> ぶつかってきておいて何よそれそもそもこんな時に廊下を全力疾走してくる人がいるなんて想像できるわけがここはどうやら一応無事にたどり着けたらしいがおいおいなんだよこれは あなた方は、何これ、ゲートが暴走してるこれはどういうことかしら。あなた、聖天郷から派遣されてきたカティア・ブルンチェワよね。ラブクラフト財団と聖天郷は講和を結んだと聞いていたのだけれど、どうやらスパイを送り込むための偽りだったということかしら。 待ってください私も今来たばかりで何が起きているのかまったくそう簡単に信じられると思うおいのんきに口喧嘩している場合じゃなさそうだぜゲートから溢れ出す魔力がどんどん増大してやがるお前ら逃げろあなたたちゲートに何をするつもりで <laughs> あくそ 全員とにかく自分の身を守れ魔力が暴発するぞ 何なのこの空間あの空に見えるのってまさかこの周囲を漂う濃密なマナは嘘ここは玄武橋の中みんなその姿はえな何これこの衣装 魔力で編まれている。ボッサッとしてんな、この薄野郎どもえ敵ゲーム教が生み出す敵性存在です。気をつけてくださいは <laughs> こんな雑魚相手にそんなビビんなよ ルルガルドさんの活躍っぷりはれれちまうかエデルえあれ実在したの執拗に姿を見せないからてっきり AI が自分のことを人間だと思い込んでるみたいなドラマがあるのかと期待してたのにお前すげえマイペースなちょっと尊敬するわ私としても部屋にいたら急にこの状況だ さすがに多少は動揺してるけどな。それに。いや、余計な話は後だ。団体さんの到着だぜ。これを片付けねえとまともに話もできねえし。やる気があんならさっさと構えろよ。じゃねえと、見せ場は全部私が持って行っちまうぜ。 大切なことを。